今日は円安について気になるニュースがあるんだ。円が対人民元で過去最安値を更新したって聞いた。え、そんなに円が弱くなってるの？人民元に対しても最安値って相当深刻じゃない？そうなんだよ。日銀の金融正常化が遅れてるのが大きな要因らしい。実質実効為替レートも数十年ぶりの低水準になってる。数十年ぶりって聞くとゾッとするね。でもこれって私たちの生活にどんな影響があるの？一番心配なのは輸入インフレだね。中国は日本の最大の輸入元だから、円安が進むと中国からの輸入品がどんどん高くなる。なるほど、食品や日用品の値上がりが加速するってことか。政治的にも不人気になりそうだね。その通り。来週の日銀会合では 92% の確率で 0.25% 乗り上げが予想されてるけど、それでも円安トレンドは続くと見られてる。利上げしても円安が止まらないって、日銀も難しい舵取りを迫られてるんだね。今後の動向に注目だ。